うまいもんだ。手伝いありがとうよ。あいつを保護してから上がるから、その辺で待っててくれ。ここにいたのね。何か有力な情報はあった？さっきのクリーナーと再会してホーンビルを。ねえ、外で捕まえた生き物を運んでくるのはわかるけど、ラビリンソスの中で捕まえてどうするのかしら。何、珍しいことでもないさ。観察を終えたり、ここでの育成が難しかった動植物は運び出されることがあるんだよ。野生に返す以上、条件は厳しいけどな。それを丁重に故郷へお届けするのも俺らグリーナーの仕事ってわけさ。ただまあ、今回に関しては運ぶ先が違う。頼まれてるのは下への移送だからな。ラビリンソスの下層には哲学者議会に指名された研究者のみが立ち入れる区画がある。他国に決して明かせない先端技術や禁忌魔法を研究しているとも噂されているけれど、私たち賢人ですら真実を伺い知ることはできない。そこで働く研究員たちを専用の施設に住まわせ、町に出さないくらいの徹底ぶりだもの。そんな場所になぜホーンビルを？研究に必要なのだろうか。さて、依頼主の哲学者議会からは説明がなかったもんでね。ただ俺や仲間に渡されてる内外から下へ運ぶ対象のリストを見ると、最先端の研究のためって感じじゃないな。どちらかといえば南方大陸に乗り込む準備とでも言われた方がしっくりくる。どういうこと？運び込むように指示されてるのは、安定した食料供給を見込めそうな動植物、それに比較的変化に強い種や過酷な環境への耐性があるもの、土壌や水質の改善に用いられる奴らもだな。確かに、まるでどこかに入植しようとしてるみたいね。もっとも根拠のない憶測だけどな。グリーナーが触れてるのは思惑のほんの一角だろうさ。俺らはただ運んだものが正しく知識として残されることを願うだけだ。物であれ命であれな。ってことで俺はもう行く。大した礼もできなくて悪いな。ねえ、物は相談なのだけれど、私たち下の階層に降りられなくて困ってるの。あなたが下へ動物たちを収めに行くなら、同行者として連れて行ってもらえないかしら。いや、悪いがそれは難しいな。動物たちは揃い次第リフトで送ることになってる。その後俺も報告のために降りはするが、そこに至って荷物持ちだと紹介するわけにもいかないだろう。ごもっともね。忘れてちょうだい。おたくら
腕と足腰に自信はあるか？もしそうなら降りる方法がないわけじゃない。この道の先に第33期拡張坑道がある。ラビリンソスを拡張すると同時に鉱物資源を得るための場所さ。安全は確保されてないが、そこを通ればミディアルサーキットまでは降りられるはずだ。それは私も初耳よ。貴重な情報助かるわ。どういたしまして。だが行くのは自己責任だぞ。難しいと思ったらやめておけよ。それじゃあな。ここで行かないって選択肢はないわよね。ともかく行動の様子を見てみましょう。